皆様こんにちは。シテ方宝生流能楽師田崎はじめと申します。昨年に続きまして、本年も夜桜能の解説動画はこのように対面ではなく撮影したものを使って皆様にご覧いただきたいと思います。本年第29回の夜桜能は4月4日、4月5日、4月6日の3日間となります。この動画では第1夜、第2夜の能羽衣高砂を中心に能の見どころなどを皆様にお話ししていきたいと思います。それでは早速第1夜の演目を見ていきましょう。第1夜は舞囃子小袖曽我、狂言ふずも、能羽衣晩式、この3つをご覧いただきます。舞囃子というのは能の形式の一つになります。能というのは、演能時間が長い、短い曲でも40分ほど、長い演目ですと120分ほどかかるような、そういった演目もあるのですが、その中の一曲の一番の見どころ、聞きどころとなる部分を抜粋して取り出し、さらに略式にて演奏演能する形式となります。ですので舞囃子においては能面や能装束は使いません。私が今着ているようなこの紋服、紋付き袴姿にて舞います。しかしながら夜桜能は奉納行事ですので、より正式に近い形として、この紋服の上に紙下と呼ばれるものをつけて舞囃子を舞います。小袖曽我の舞囃子の見どころは合舞、二人で同じ舞を舞うというところです。タイトルにもあります通り、曽我兄弟が題材となっております。この曽我兄弟とても有名ですので、能楽ファン以外の方もご存知の方は多いかと思います。歌舞伎や文楽などにも作品が数多く残っておりますね。十郎五郎の二人の兄弟が舞を舞う、その舞は合舞、二人で同じ動きをする、こういったところが見どころの作品となっております。能小袖曽我の一番最後の部分となっております。舞囃子が終わると、続きまして狂言ふずもとなります。この狂言は、狂言という芸能らしい作品と言えるでしょう。ざっくりまとめると、狂言というのは喜劇的な喜びとか笑いとか、そういった題材が非常に多いと、対して能というのは悲劇的な作品が比較的多いと。もちろんそうではない作品もお互い数多くありますけれども、大きく分けると、このようになっておりまして、その喜劇らしい、つまり見ていて思わず笑ってしまう、楽しくなるような、そういった狂言らしい作品と言えます。ちょっと抜けたところがある、少し間抜けなところがある、大名がこの狂言らしい、ユーモラスな存在なんですね。彼がある時8000人
まあ、家来を欲しいと言うんですけれども、まあ、すでに大名の家来がいや8000人は多すぎますということを言うと、じゃあ一人でいいっていうふうになるんですね。もう出だしからそんな感じ。あとは見て十分楽しめると、まあ、なぜなら狂言というのはセリフ劇ですから、もちろん使われている言葉は現代語ではありませんが、十分耳にして聞いて目で見て楽しめる作品かなというふうに思います。その後休憩を挟みまして、能羽衣晩式、この羽衣については少し詳しくお話をしていきましょう。まず羽衣という作品、これは我々能楽師にとって非常に馴染み深いといいますか、あるいは能楽ファンの方もよく知っているかと思います。名作中の名作ですね。非常に上演頻度が高いんですね。まあ、ある意味能といえば羽衣と言っても過言ではないのかもしれません。あらすじは、天女が衣を落としてしまい、その衣を人間が拾って天女に返して、俺に天女は舞を舞ってやがて月の世界へ帰っていくと、まあ、このようなあらすじでございます。では舞台上の進行がどのようになるのかお話をしていきましょう。まず能というのはこの無の空間から始まります。能舞台というのはどんちょうがありませんから、常にお客様にこの舞台があらわになっているわけですね。そして実際の能舞台ではこのお客様側から向かって左手、松の絵の左側に長い廊下があります。これを橋がかりと言います。その橋がかりの先に色がたくさんついている、まあ、カラフルな揚げ幕、幕があると。まずこの何もない空間に揚げ幕の方から笛、小鼓、大鼓、太鼓の楽器、お囃子方が4名登場します。そして彼らが長い廊下を歩み舞台へと差し掛かると、今度は向かって右手の小さな扉、切り戸口と言います。そこからバックコーラス隊である自由隊が8名舞台上へ登場します。彼らが座につくと、今度はですね、もう一度揚げ幕の方から松を持った後見と呼ばれる、まあ、黒子のような役割ですね、後見が松を持って舞台上のこの一番前、中央前の部分に松を持ってここに置きます。これを作り物と言います。この松も非常に、まあ、簡素な表現ですね。ゴテゴテに装飾するわけではなくて、松とそれを囲う竹、竹には白い布が巻いてあります。非常にシンプルになっております。まあ、能らしい表現方法ですね。そしてその松にはもうすでに天女が落としてしまった衣というのがかかっています。そうして舞台上の準備が整うと、お囃子方が演奏を始めまして、まずこの舞台には漁師の能装束、能装束を着た3人の漁師が登場します。手には釣り竿を持っています。これは脇方と呼ばれる視点に対する役割を担う脇方ですね。彼ら3名が舞台へ登場して状況説明をします。まあ、ここはどこどこで、私たちは何々で、今どうしているみたいなことを説明します。それによってこの無の空間が、まあ、どういう物語が始まるかっていう状況がこう整うわけですね。
まあ、基本的に脇方というのは物語のストーリーテラー、進行役を担っておりますので、それによってまずこの舞台というのは羽衣の世界へとなると。そしてその漁師が歌いを続けていますと、天女が遠くの橋がかりの先、揚げ幕の中から声を、歌いを歌い始めます。これを呼びかけというふうに言うんですけれども、それまではまあ舞台上でこう漁師たちがにぎやかに歌っていたのに、突如として遠くの方から、まあ、天女の歌いが聞こえるんですね。皆さんどこから歌いを聞こえるんだろうってキョロキョロされるかもしれませんが、この揚げ幕の中から天女が歌いを始めて、そして歌いを歌いながら廊下、橋がかりをゆっくりと歩んでいくと。能舞台は、まあ、常にこのあらわになっている状態ですし、例えば演目の途中で暗転をするとか、まあ、そういったこともありませんから、全てこう晒されているんですね。ですからこう我々の一挙手一投足、まあ、全ての動きっていうのがもう常にこう見られていると、まあ、そういった状態でこの舞台と橋がかりを効果的に非常に使うのが能の特徴なんですけれども、まあ、最初はどこにもいないようなところから天女の声が聞こえて、その天女がだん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 舞台へと近づいていくと、遠い世界にいる天女が、まあ、人間の世界に近づいていくと、まあ、そのように見えるかもしれません。そして天女は橋がかりにてしばし歌いと地謡、バックコーラスに合わせて動きを所作をした後、いよいよ舞台に出てきまして、漁師と会話、対話をしますと。まあ天女は言うんですね、衣を私に返してくださいと。そしたら漁師は、この衣をもしこのまま普通に返しちゃったらすぐに帰っちゃうんじゃないかっていうふうに天女に言います。そうすると天女はそれに対して答えます。そんなこと言うのは人間だけだと、天に偽りはありませんと。いや、疑いは人間にあり、天に偽りなきものをと。この歌い、このセリフは羽衣を代表する、まあ、とても有名なフレーズとなっております。そして、まあ、漁師はそうでしたと、衣を天女に返して、天女は美しい舞を舞うと。この舞の部分が羽衣の番式と呼ばれる、この番式というのは特殊演出ですが、特殊演出の見せ場になります。常の羽衣よりも笛の音色が、能管の笛の音色が高くなって、より華やかに荘厳に変わります。そして美しい舞を天女は漁師たちの前で舞って見せた後、月の世界へと帰っていくのですが、最後のところ、物語が終わる能羽衣の最後の部分も番式という演出によって変わります。常の羽衣ではこの舞台上で天女は舞い納めて終了、舞台は終わりとなるのですが、番式という小書きがつきますと、天女はこの長い橋がかりを非常に効果的に使ってですね、最後は舞い込み、幕の中へと、まだバックコーラスや囃子が能を奏でている間に幕の中へと消えていきます。そして最後は漁師によって物語がおしまいになると。
月の世界から舞い降りてきた天女がまた見えなくなる、その中で物語が終わると。とても、見た目として余韻を残す能らしい、終わり方になっております。ではこの能羽衣の有名なフレーズ、歌いを歌って羽衣の解説をおしまいにしたいと思います。いやうたがいは人間にあり、天に偽りなき